皆さんこんばんは。スーパーサッカーセリエ A の時間です。今日は無料放送の日ということで、初めてこのプログラムご覧いただく方もいらっしゃると思いますが、ワウワウでは毎週日曜日のこの時間にイタリアと日本を結びまして、生放送で世界最高峰のサッカーリーグと言われておりますイタリアセリエ A の模様をお届けしております。今日ご覧いただきますのは第12節ビチェンツァとインテルの対戦です。目下ビチェンツァがリーグ1位、インテルがリーグ2位、首位攻防戦です。今日の試合の解説はさんです。早野さんこんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ビチェンツァインテル首位攻防戦ですがいかがですか？そうですね、リーグの序盤戦の山っていった感じですよね。ビチェンツァも非常に調子がいいんですけどもね、ここを乗り切るとさらにヒートアップしていく感じがしますよね。ビチェンツァがここまで6勝2敗3つの引き分け、得点が20、失点が11です。インテルの方が5勝1敗5引き分け、得点が15、失点が10です。早野さん、ビチェンツァの得点20はローマと並んでリーグトップなんですね。そうですね、ここまで頑張れた原因、そういったもんじゃないでしょうかね。今日はビチェンツァのホームゲームです。スタディオ・ロメオ・メンティ2万920人というセリエ A の行われるスタジアムとしては比較的小型のスタジアムです。ご覧のように超満員、チケットは売り出し即完売という話ですね。そうでしょうね。白と赤のユニフォーム縦縞です。先ほどちらっと映りましたのがビチェンツァ、ご覧のようなカラーです。サポーター盛り上がってますね。もう盛り上がらざるを得ないといった状況ですよね。首位攻防戦ですからね。とにかく94年チーム創設94年目で初の首位を現在走っていますビチェンツァ。一方の名門インテル、キャプテンのマークをつけましたベルゴミを先頭に今入ってまいりました。白と赤の縦縞がビチェンツァ、そして青と黒の縦縞がインテルです。ビチェンツァは昨シーズンセリエ B からセリエ A に上がってきました。昨シーズンは9位でした。一方のインテルは昨シーズン7位。現在スタジアムでは記念写真の撮影が行われています。今日の主審はチェザーリさんです。ジェノバ出身のレフェリーです。さあビチェンツァの11、ゴールキーパーモンディーニ、そして2番サルトール、3番ディニャツィオ、4番ディカルロ、5番ベロッティ、6番ロペス、9番ムルジータ、10番ビビアーニ、13番マイーニ、19番オテロ、そして23番アンブロセッティという11です。フォワードの選手が3人入っているんですが、ムルジータのワントップ気味という感じですかね。3トップと言っていいんでしょうか。この辺非常に難しい判断だと思いますけどもね、両サイドに開いてポイントを作って相手を広げてなんとか中央というような形だと思いますけどもね。右にオテロ、左にアンブロセッティ、登録はムルジータも含めて3人がフォワードです。そしてこちらがインテル、ゴールキーパーパリューカ、2番ベルゴミ、3番ピストーネ、4番サネッティ、6番ジョルカエフ、7番フレージ、8番インス、14番ビンテル、19番パガニン、21番スフォルツァ、27番がブランカです。そしてこちらインテルなんですが、442といったフォーメーションが予想されています。トップはブランカとジョルカエフですが、並列になりますかね。ブランカがやや前ですかね。そうだと思いますね。ジョルカエフやはりミッドフィールダーとしての機能性も高いですから、彼がチャンスメイクをしてブランカが決めていくというような形が多くなると思います。27番のブランカなんですが、ちょっと怪我をしていまして、スタメンは11月の3日のベローナ戦以来ということになります。前節カリアリ戦の途中から出てきまして、その時久しぶりのゲーム出場ということだったんですが、今日はブランカがスタメンです。ビチェンツァのキックオフで試合が始まるようです。画面が捉えているのはインテルのディフェンシブハーフインスです。さあ今ホイッスルが鳴ってキックオフ、試合が始まりました。ビチェンツァが攻め込んでいます。左に展開されました。ゴール前にボールが入ってきます。いきなりペナルティーエリアの中に入っていこうというところ、ホイッスルです。ハンドですかね。そうだと思いますけども、ビチェンツァの方はキックオフの時ですね、ラグビーのようにハーフライン並んで、非常に今から行くぞというような感じがよく見えてますね。サッカーでは珍しいシーンですよね。イングランドなんかでよくキックオフを蹴っていくような形があるんですけども、とにかく今攻撃的にやるぞというような形がキックオフから見られますね。さあ3番がピストーネです。前線にボールを送りました。ビチェンツァのゴールキーパーはモンディーニです。26歳、183センチ。
インテルなんですがチリ代表のサモラーノちょっと怪我をしておりまして今日はスタメンからは外れています。ベンチに入っています。またアングロマなんですが出場停止で今日はベンチにも入れません。さあボールを奪いましたインテル、ちょっと足を出しましたがホイッスルはありません。左サイドからアーロン・ビンテルです。オランダ代表14番がアーロン・ビンテルです。この人左サイドのミッドフィールダーを務めています。一旦ディフェンスにボールが返されます。3番がピストーネ、そして7番のフレージ、さらにはパガニンがキーパーのパリューカに返しました。ハルさん、はい、フレージ今ボールにタッチした7番の選手なんですが、はい、左サイドのミッドフィールダーを務めるケースが多いんですけれども、今日はセンターバックですね。そうですね、この辺のところビンテルを使ってカバーしてますけども、この中盤、インス、フォルツァ、ビンテルというのは非常に運動量多いですからね。さあ左サイドからアンブロセッティが上がっていく。ゴール前にボールが出てくるがゴールラインを越えました。この人がアンブロセッティです。23歳180センチ。ビチェンツァのコーナーキックに変わります。どういうボールが上がってくるのか。ペナルティーエリアの中にビチェンツァの選手が5人入っています。ゴール前にポスト落とした。これはピストーネはクリアできそうです。このビチェンツァのロメオメンティというスタジアムはちょうどカメラ位置のところに原さん柱があって若干見にくくなってしまってるんですね。この黒い線が入ってしまうんですけども、向こうの古い建物の中には結構柱があって屋根がついてるっていうのは多いと思うんですね。イングランドなどでもそういうスタジアムありますね。ありますよね。ただイタリアのセリエで普段使っているスタジアムでこうやってカメラの前に柱が立ちはだかっているスタジアムはなかなかないですね。なかなかないんですけどね。さあピストーネのヘディングです。タッチ終わりました。インテルのスローインに変わります。インテルは今日は右にベルゴミ、左にピストーネ、それから中央にパガニンとフレージというディフェンスラインです。通常ですと右サイドはアングロマが務めるんですが、申し上げたように今日アングロマは出場停止になっています。ベテランのベルゴミが右サイドを務めています。ベルゴミは第7節10月27日のパルマ戦以来今シーズン2試合目のスタメンということになります。大ベテランのベルゴミ、12月の22日に33歳の誕生日を迎えます。2番をつけていますベルゴミ。ボンディーニのロングキック、ヘッドの競り合いからジョルカエフ拾うことができません。しかしインテルが奪い返しました。さあビチェンツァ前線を送っていこうというところ、前線にボールを送る。左サイドに開いていく9番がトップのムルージータです。さあまた今度は右にボールが来ます。インサイドオーバーラップしていく選手が1人います。ゴール前にボールが行きました。直接キーパーのパリューカがキャッチします。190センチパリューカです。かつてのイタリア代表、そしてアトランタオリンピックのイタリアオリンピック代表でもありました。ビチェンツァは右のウイングは19番のオテロです。ウルグアイ代表です。ブランカヘッドの競り合いでしたが、おっとここはホイッスルが鳴っている。スフォルツァに反則があったようです。21番をつけているのがスイス代表のスフォルツァ、この人です。ディフェンスのロペスがボールを蹴りました。まもなく前半の5分になります。手元の時計、スフォルツァが前線にボールを送ります。ブランカが頭でつないで自分でずっと前に上がっていきますが、これはディフェンスがキーパーに返しました。そしてキーパーがダイレクトでハーフウェイライン付近までボールを押し戻します。ホイッスル、これはオフサイド。ブランカ戻ることができません。この人がブランカです。31歳。さあビチェンツァ左サイドからマークに行っているのはサネッティとベルゴミです。インテル4番のサネッティはアルゼンチン代表です。23歳。そしてこの人がキャプテンのベテランベルゴミ。今シーズン2試合目の登場です。さあビチェンツァ23番のアンブロセッティ、またコーナーキックに変わりました。さあ2度目のコーナーキック、
先ほどはニアサイド頭でゴール前に落としましたビチェンツァ。滞空時間がない。足元だ、サルトールのシュート。マリューカナイスセーブです。そして長い距離から打っていきました。早野さん、はい、今はサルトールがゴールを狙っていきました。いや今2本目のコーナーキックのチャンスになりそうですね。なんとかクリアします。2本目のコーナーキック1本目左足で巻いてきたのを、頭でワンクッション置いて狙ったんですけど、この時もですね、このスラッシュした後にマークがついてないんですよね。そうですね。キーパーの守備範囲に飛んだからまだ命拾いをしましたけども、これを集中力を持たないとインテルの方も失点をするような時間帯ですよね。しかし立ち上がりからビチェンツァが非常に積極的ですね。今シーズン私初めて見るんですけども、全体としてよくまとまってるなという感じがしますよね。ですからワントップというよりはスリートップに近いような形で非常にサイドのコンビネーションし、とにかく選手の意識が攻撃的に向いてるなという感じをここまで受けます。それがご紹介したように得点20、リーグトップの得点というのにつながってるんでしょうね。そうですね。さあインテルボールを奪ったサネッティだ。右サイドはブランカ。ペナルティーエリアに入っているブランカ、折り返す。ゴールを越えていきました。4番のサネッティから最後は27番のブランカです。昨シーズンまでは髪の毛長かったんですけれどもね、短くさっぱりしてしまいましたね。ゴールキーパービチェンツァのモンディーニです。ビチェンツァはここまで得点が20、失点が11、インテルが得点が15、失点が10です。さあボールを奪いましたビチェンツァ、4番のリカルドでした。ここまでインテルの方はほとんど中盤を作れないですよね。ですからジョルカエフがやはりチャンスメイクをするんじゃないかなと思ってたんですが、ほとんどボールを触れない状態がここまで続いてますね。ゴール前のクロス弾き返したインテルですが、さあ右サイドから攻め上がることができるのか。サネッティ、そしてベルゴミです。キーパーに返しました。マリューカ。ですからビセンツァの方のチェックはかなり高いところで始まってるんで、そうですね、インテルの攻撃を作る時間がほとんどないんですね。ですから苦し紛れに蹴ったボールはバックラインが読んで取れてしまいますし、早くこのリズムを変えないとインテルとしても厳しいですね。中央で21番のスフォルツァ、スイス代表がかなり大きな声を出していろいろ味方に指示を出していますね。ただやっぱボールチェックが早いし厳しいですからね、サイドに展開するボールをカットされるとゴール前まで運ばれるような感じがするんでしょうね。ベルゴミからブランカへのスロー。ベルゴミ、さあポール・インスです。この人はイングランド代表。そしてピストーネが前に送ります。ブランカを走らせます。しかしこれは追いつきません。ゴールラインを越えてしまいます。最後まで追っていったビチェンツァ、6番はロペス、29歳です。181センチ。ビチェンツァの方は右サイドのフォワード19番のオテロがウルグアイ代表です。インテルの方は21番のスフォルツァがスイス代表、それから14番のビンテルがオランダ代表、8番のインスがイングランド代表、それから4番のサネッティがアルゼンチン代表、こういったところが外国人選手です。スイス代表のスフォルツァ、26歳です。昨シーズンまではドイツのバイエルンミュンヘンでプレーしていました。さあビンテルボールを奪われてしまった。4番のリカルドがボールを奪った。前線に送る。ペナルティーエリアの手前でシュート、シュート、ポストの右です。アンブロセッティです。いや非常にダイアゴナルな動きで入ってきてですね、取られ方が非常に悪かったんですね。ジグンでビンテルですかね、ボールを取られて、それでこの調子がいいなと思われるのはこのボールをフィニッシュ、シュートまで持っていける、シュートは今ちょっとジャストミートしませんでしたけども、フィニッシュで終われるっていったところがこの好調さを表してますね。前半の10分を回っています。やはり一連の攻撃がフィニッシュできるというのはかなりいいことなんですか。非常にいいことだと思いますね。さあちょっと倒されてしまう。8番はポール・インスです。イングランド代表。ビチェンツァの攻撃に変わります。大歓声が上がります。ゴール前にボールが来る。必死のディフェンス。今は7番のフレージです。
首位のビチェンツァ、そして2位のインテル。オフサイドです。ああいった動き出し、トップの動き出し、非常にシンプルにつないでますよね。はい、ですから一つラインを間違えると決定的な形が作れると思うんですね。さあ10番のビビアーニからボールが出る。これはオフサイドじゃない。サルトールが上がっていく。いや今の動きもそうですね。さあこの人がジョルカエフです。フランス代表。そしてポール・インスが上がってきているがボールを奪われました。さあ前線で長いボールを送る。なんとか頭でクリアします。この人はパガニンです。パガニン、あとボールを奪われる。しかしこれはすぐフレージが追いつきます。フレージは23歳、イタリアのオリンピック代表。このピストーネも23歳、イタリアのオリンピック代表です。さあフランス代表のジョルカエフ、左サイドからドリブルで突破を図りますがダメ。これはタッチを割っています。この人がビビアーニです。30歳、178センチ。ポール・インス、そしてフレージです。左足で前に送ります。ブランカが一度後ろへ返してスフォルツァから右サイド。ベルゴミが上がってきています。2番のベルゴミ、一度後ろへ返してサネッティからフレージです。そしてピストーネ、インサイドで丁寧にビンテルに出しました。ビビアーニが奪いに行きましたがビンテル中央へボールを戻していきます。サネッティ、ポール・インスが少し前に上がっています。サネッティ、ディカルドがカットに行きました。早野さん、インテルがなかなかいつものように思うように展開できませんね。ここで少しリズムを取り戻したかなという感じがしますよね。落ち着いてボールを、組み立ててますんで。さあジョルカエフがボールを中に入れていくがブランカオフサイド。やはりこういった形でボールがキープできればジョルカエフが活躍できる、機能できる時間帯ができますよね。ジョルカエフがボールにタッチする回数が増えてきましたね。そうですね。キーパーのモンディーニ、ご覧のようにいっぱいのお客様、サポーターは声を出しっぱなしです。ロングキックになりました。ヘッドで弾き返しますインテルディフェンス。インサイドでビチェンツァ、これは体を張ったビンテル、アーロン・ビンテル。昨シーズンまではラツィオでプレーしていました。この人です。14番をつけています。オランダ代表です。若いサルトール、21歳のサルトールの縦のスローです。入り込んでいきます。オテロ、ウルグアイ代表。フレージが体を張って守ります。これはゴールキックに変わります。オテロは25歳、177センチ。キーパーのパリューカは12月の18日に30歳になります。センターサークルの中での攻防、スフォルツァからボールが前に出されました。ジョルカエフずっと上がっていきますがディフェンスが頭でキーパーに返します。この人はサルトール、21歳、182センチ。ポール・インスの頭からサネッティ、そしてスフォルツァへは通りません。ビビアニが奪っています。サネッティをかわしてビチェンツァ上がっていこうというところ。左サイドからちょっとこれは呼吸が合わない。しかしまたビチェンツァのボールになる。今度はブランカです。インテル。ビチェンツァのやはりチェックが早いですね。倒れているのはリカルドです。32歳のベテラン。そして次々に選手が入れ替わるように前に上がってきますね。そうですね。非常に全体が意識的にコンビネーションが取れてるというかですね、前を向いてボールを持った時には積極的に出ていってますね。
今アップで映ったのはインテルのベンチ、9番のサモラーノ、チリ代表です。現在左足のくるぶしを捻挫しておりまして、今日はスタートがずれています。代わって今日はブランカがそのサモラーノの位置を務めています。ビビアーニ、インテルが守りに行きますが、これはインテルのボールになりました。パガニ、そしてサネッティです。ボールインス、ピストーネ、ビンテル、スフォルツァに対するスライディング、5番のベロッティです。24歳。スローインはピストーネ、そしてポール・インスです。リカルドがマークに行きますが、アーロン・ビンテル、そしてフレージ、スフォルツァが受けます。スフォルツァが中央にボールを戻して、そして自分で取りに行くスフォルツァ、ジョルカエフからスフォルツァ、さあこれもインテルのボールになるのか。一旦後ろへ返してパガニンです。パガニンがゴール前に入れていきます。ジョルカエフが入っていく、ゴールラインを越えます。守ったのはサルトール。今のもスフォルツァ、ジョルカエフとのワンツーをしようとしたんですけども、なかなかこうフィニッシュが取れてないんでね、あそこ思い切って打ってもよかったと思いますよ。そうですね。首位のビチェンツァと2位のインテル、首位攻防戦です。今日の天候は曇り、気温は7度から8度ほど、風はほとんどありません。ビチェンツァは41歳のフランチェスコ・グイドリン監督が指揮を執っています。一方のインテルは49歳のイングランド人ロイ・ホジソンが指揮を執っています。前線にボールが送られようというところ、これはキーパーのパリューカまで行ってしまいます。バガニンです。ビビアーニの体当たり、これはピストーネですね。倒されたのはピストーネ、倒してしまったのがビビアーニです。フレージ、ビビアーニがボールを奪います。ちょっと手を使ってジョルカエフを押しました。さあチャンスになるのかビチェンツァ、この人はオテロ、オテロからディカルロが入り込んでいくヘディング、ディカルロ、ゴール前にはムルジーニ入るシュート、決めた、ビチェンツァ先制、1対0。首位のビチェンツァが2位のインテルに対してまず1点を挙げました。決めたのはマイーニ。いや、一度はダメかなと思ったんですけどもね、やはり積極的にゴール前に入ってきますよね。トップの選手だけではなく中盤の選手、それからディフェンスの選手がこう次から次へ前に上がってきます。そうですね。今も最後は前にですね、オテロが右サイド、アンブロセッティが左サイド、開いた時の間にリカルロ、マイーニ、ビビアーニっていうのは積極的にゴール前入ってきますからね。今も結局ポストになったのがディカルドでフィニッシュがマイーニですからね。そうですね。オテロが左足で入れたボール、リカルドがダメかなと思ったのを拾って、その後に入ってきたマイーニがゲットですからね。インテルのディフェンス陣ですとペナルティーエリア中央にムルジータがいたんで、やはりそちらにちょっと意識を取られたんでしょうかね。ここですね。オテロとムルジータの間、そこにこう押し上げが早いわけですよね。ですから中盤でついてるマークを剥がして上がってきてますから、フリーでやっぱり決められてしまいましたね。ビチェンツァが1点を先制しています。前半の18分、ビチェンツァが先制。さあまたビチェンツァの攻撃です。これはボールがそのまま流れてしまいますが、パリューカプレーを切りません。これ先ほどのシーンです。リカルドからマイーニ、もうペナルティーの中でフリーですからね。これは決められてもしょうがないですね。そういうふうに上がってくる選手を抑える役目というとポール・インスあたりになるんでしょうかね。守備位置的にはインス、スフォルツァ、その辺のところがやはり、上がってくる選手を見なければいけないんですけども、ビチェンツァの方は中盤に3枚、
ビビアーニ、マイーニ、ディカルロといますんで、サネッティ、ビンテルがやっぱり絞り込んできちっと守らないと人数が足りないということになると思いますね。今得点になった局面ではポール・インスはスイーパー的にゴールキーパーのすぐ前に帰ってましたけれどもね、一度その4番のディカルロのところに行ってますんでね、一度戻ってるんですけど今度ラインを押し上げる、その作業を怠ってしまったということだと思いますね。この人がグイドリン監督、まだ41歳という若さです。ビチェンツァの監督です。昨シーズンセリエ B からセリエ A に上がってきて9位、そして今シーズンはチーム創設94年目で初の首位を走っていますビチェンツァ。そしてこちらも名将の誉れ高いホジソン監督、元スイス代表の監督です。1対0とビチェンツァが1点をリード、ヘッドの競り合いです。19番のオテロと14番のビンテルでした。先ほども申し上げましたが、ちょうどいい位置にスタジアムの柱があるんで今のをねちょっと隠れてしまいましたけどね、テレビをご覧の皆様ちょっと見苦しい点がありますとあると思いますが申し訳ございません。いつもこういうことはあんまりないんですけどね。さあフリーキック6番のロペスです。さあファーポスト落とそうというところでしたがダメです。上がっていったのは3番のディニャツィオです。3番のディニャツィオ、これもビチェンツァゴール前に入れていきます。さあインテルの攻撃に変わるのか。ブランカが一度後ろへ返してもう一回ブランカ自分で処理します。そしてアーロン・ビンテル、前にポール・インスが上がっています。スローダウン後ろに返します。フレージからピストーネが縦に送る。ブランカへは通らずビビアーニです。頭越しに前線にボールを送っていこうというところ。さあオテロ、前にはムルジータ、そしてもう一人オーバーラップしていますディカルロでしょうか。ビビアーニからボールが前に行く。ボール奪いましたサネッティ、そしてジョルカエフからスフォルツァ。さあスフォルツァどうする。ジョルカエフが戻りながらボールを受けますフランス代表。さあジョルカエフが中にボールを入れました。ブランカがワンタッチで走り込んでいく選手はいません。いや面白いプレーだったんですけどもね、ブロックされてしまいましたね、サネッティがね。インテルの方今スフォルツァがこういう形で今ブランカでワンツーみたいな変形のワンツーみたいな形になりましたけども、右サイドに1人選手が上がっていたんでね、もっとサイドを使うようなことを考えたらいいと思うんですけどもね。さあオテロです。アンブロセットにボールが出ようというところですがベルゴミのスライディングタックル、スライディングでボールを切り出しました。さあゴール前にボールが入ってくる。最後はオテロです。キーパーはパリューカ。イタリアがアメリカのワールドカップで準優勝した時のゴールキーパーです。タッチを割りました。これはインテルボールです。キャプテンのベルゴミがボールを入れます。ポール・インス、ベルゴミがオーバーラップしている。サネッティ、そしてベルゴミにボールが出ました。ベルゴミがクロスを上げる。オープンスペースに入り込んでいく。胸で落としたジョルカエフ、シュートにはいけません。リカルドのクリアです。そしてオテロ倒されました。今のもダイレクトでヘディングシュート打っても良かったと思いますけどもね。ジョルカエフですか。そうですね、ベルゴミのクロスのボールをね、これは最後のシーンです。モンテロが倒されたシーン、ここですね。そうですね、胸で落として足でプレーしようとしたんでしょうけどね。あそこにディフェンダーが2枚いましたんでね、インテルのポール・インスも走り込んでいったんですがビチェンツァの2枚のディフェンス硬かったですね。ヘディングでコースを狙っ
っても面白かったと思いますね、あのタイミングでしたら。はい、さあポール・インスがボールをかなり長いボールを蹴っていきました。そしてビンテルからブランカ、そしてもう1回ビンテル、アーロン・ビンテルです。そしてブランカです。ゴール前にボールを上げていくディカルドのクリア、そしてビビアーニがダイレクト前に送ります。フレージ、マッシモ・パガニンからまた長いボールが送られる。これもヘッドでクリアされました。サネッティが追っていきます。ビチェンツァボールになっている。左サイド13番が得点をゲットした。前にボールを送ります。パガニン、サネッティ、これはタッチを割っています。ビチェンツァが1点をリード。さあビチェンツァ左サイドからゴール前にボールが入ってくる。ビンテルが前に送りました。ディカルドがボールを奪う。ストルツァ耐える。ポール・インス、そしてアーロン・ビンテル、ブランカです。いや今のもいいアイデアでしたけどもね、ブランカがちょっと読めなかったですね。はい、さあビチェンツァ、これはフレージが勝りました。ビンテル、そしてピストーネ。ビンテルは非常に今守備の部分で貢献してますね。はい、ジョルカエフ、一旦後ろへ返します。ピストーネ、ジョルカエフ、そしてパガニンです。サネッティが小さく出して、そしてもう1回サネッティです。サネッティからジョルカエフ、ブランカが走り込んでいく。モンディーニのセーブ。ルカ・モンディーニ、183センチです。ビンテルが中央へ持っていって、スポルツァが一旦後ろへ返します。ピストーネ、そしてフレージ、7番のフレージ、そして19番のパガニンです。2番のベルゴミがボールを前に送る。ジョルカエフには通りません。ビチェンツァボールになりました。ビビアーニが小さくボールを右に出します。そして最終ラインサルトール、そしてロペスが前線に送っていこうというところ。インスがファウルを取られました。倒れているのはムルジータです。このブーイング、今日はビチェンツァのホーム、インテルがアウェイ。ムルジータは28歳です。184センチ。イングランド代表のポール・インス、反則を取られました。まだかなり距離があります。さあこれはどういう意図だったんでしょうか。ゴール前に上げて誰かが走り込むことを期待したんでしょうかね。ちょっと軸足が滑ったような感じもしましたから、ボールがこう伸びてしまったんだと思いますね。はい、さあ空中戦が続いています。キーパーのパリウカに達します。首位のビチェンツァ、そして2位のインテル、首位攻防戦です。スタディオ・ロメオ・メンティ、超満員です。さあまたビチェンツァがボールを奪っている。ボールを丁寧に扱います。右サイド、オテロがずっと上がっていく。ピストーネがキーパーのパリウカに返しました。ビチェンツァ、1点をリードされているインテル。ブランカのヘッド、ジョルカエフ、しかしディカルドが蹴り返しています。オテロからブルジータへは通りません。パガニンからピストーネ、ブランカです。ブランカちょっと頭を打ったかも分かりません。かなり強く今ビチェンツァの選手とぶつかりましたね。やはりこの辺のところはきちっと抑えておかないとというような感じですよね。あそこでポイントを作られて展開された場合にはディフェンスラインがぐっと下がらなきゃいけないですから。はい、
スローワーはアーロン・ビンテルです。オランダ代表。マルコ・ブランカ、左足、ゴール前ボール、ヘディング、クロスバーの上、最後サネッティ。そうですね、これ多分前半で3本目だと思うんですね、外からのいいセンタリングのボール、こういう形をやはり作らないと、なかなか崩せないと思いますね。ただ1本だけの攻撃ではやはりこれは跳ね返されて逆にカウンターを食らうケースが出てくるんじゃないでしょうかね。ここまで1対0、1点をリードしているのはビチェンツァです。ホームのビチェンツァ。ブランカの必死のプレー、ビビアーニが後ろに返します。さあビチェンツァ、ロペスから前線にボールが送られる。パガニンが頭で叩き返しました。このボールをやはり拾って攻めにつなげてますからね。13番のマイーニ。インテルとしたらもう戻らざるを得ないんですよね。中盤のボールをなんとかインテルが拾い出すとリズムになると思いますけどね。ディニャツィオ、そしてオテロ、ビビアーニ、一度後ろに返してリカルド、左サイドへ。これはオフサイドです。オフサイドですね。アンブロセッティ、左サイド、オフサイドになりました。前半の32分を回っています。スフォルツァの頭、ブランカに対してちょっと後ろから押してしまったようにも見えました。パガニンが前に送ります。インスが拾います。左サイド、ジョルカエフ、ピストーネがオーバーラップしている。さあジョルカエフ狙いすまして小さく出して自分が前に行く。スフォルツァからリターンできません。ポール・インス、アーロン・ビンテル、スフォルツァが一度後ろへ返してフレージ、そしてパガニ、もう一度フレージ、フレージ右足で前に蹴っていきました。ビンテルです。ピストーネ、ピストーネが前に送る。これもカットされる、弾き返される。ビビアーニが小さく出してオテロ、前にはムルジータ、それからアンブロセッティ、ディニャツィオ、ホイッスルです。ブランコが大きく両手を広げました。ブランカとベロッティだったでしょうか。ビチェンツァが1点をリード。前半18分、マイーニのゴールでした。さあビビアーニ、右サイドからサルトールが前に送っていく。サルトール自身がオーバーラップしていく。そのサルトールにボールが出るのか。必死のクリアです、インテル。最後はピストーネ、イタリアオリンピック代表、21歳です。さあゴール前にボール来る。ボールインス、スフォルツァ、またビチェンツァのボールになってしまいます。この辺の攻守の切り替えは非常に早いですよね。さあ左サイドからアンブロセッティが行く。ベルゴミがなんとか逃れます。かなり何か物が試合開始当初から投げ込まれているんですね。そうですね。ちょっとなんだか確認できないんですが、画面を通じてみると紙飛行機のような感じに見えますけどね。さあロングスローです。ペナルティーエリアの中に入ってくる。頭で中央に持ってくる。ピストーネのクリアです。これはキーパーマリウカ、オテロです。パガニ、ホイッスル、ブランカに対するファールです。ベロッティ、5番のベロッティです。24歳、183センチの身長です。さあジョルカエフが蹴るんでしょうか、あるいはスフォルツァか。ジョルカエフがボールプレスしています。これはファールを受けた数です。
ペナルティーエリアの中にインテルの選手が5人入っています。さあジョルカエフ、もう1回ゴール前に来る。ビビアーニのクリア、スローインに変わります。前半の36分を回っています。さあベルゴミ、ベテランのベルゴミ、小さく入れました。一度後ろへ返してクロスがゴール前に来る。これを拾うのはフレージ、左サイドに出していきました。ピストーネがゴール前に入れてくる。ホイッスル、これはジョルカエフの方の反則です。そうですね、ボールがちょっと短かったもんですからね、のしかかったような形になってしまいましたけどね、しかしビツェンツァの方はディフェンスラインは本当によく戻って待ち構えている基本的な部分ですけどね、あれがやはりゴールに向かいながらボールが外から上げられると非常に苦しいんですけどね。ワウワウでは第8節のビチェンツァ・ラツィオ戦、こちら放送したんですが、ビチェンツァ・ラツィオ2対0で下しました。その時の印象をよく覚えてらっしゃるファンの方もいらっしゃると思うんですけど、やはりこうやって試合を見るとビチェンツァがトップにいる理由がよく分かりますね。本当に全員がよく攻守ともに動き出してますね、ですからゴール前の人数も多いですし、自分たちのゴール前に戻った時もきちっと人数が揃ってますよね、攻撃もそんなに難しいことはしないですけども、ルーズボールを拾って攻めにつなげているというのがよく、さあディニャツィオがゴール前に出していくヘディング、オテロのヘディング、マイーニですね。ですからこの辺のところもですね折り返されて、人が入ってきてますから、もうクリアするしかできないんですよね。さあコーナーキックに変わります。この人がオテロ、19番がオテロです。3本目のコーナーキック、ゴール前だ。ヘッドのクリア小さい、なんとか逃れます。いや今のも危なかったですね。ボールインス、さあスローイン、ゴール前に来ます。パガニンのヘッド、そしてディカルドが行く、ベロッティが行く。しかしこれはインテルがボールを奪う。さあインテルが速い攻めを見せたいところ、ベルゴミからこれもビチェンツァが拾うのか、ディナツィオ、奪った、チャンスだ。サレッティゴール前に行く、ブランカヘディング、絶好のチャンスでした。今のはサネッティがよく前線でチェックをかけてボールを奪い返して、いいタイミングのセンタリングを上げたんですけどもね、ブランカのヘディングもう少し枠に行ってほしかったですね。さあ今度はピストーネ、ブランカ、ボレーシュートはダメです。先ほどのシーンです。サレッティからブランカ、これはもう絶好のボールですよ。若干後ろですけどね、もうちょっとちゃんと打たんかっていう感じですよね。ブランカ打たんかですか。1点のリードはビチェンツァ。インテルの方もただ何回かチャンスらしきものはあるように見えるんですが、右サイドから今の含めて2本、左サイドからやはり1本、いいボール入ってますから、あとは中の詰めのコンビネーションでしょうね。そのあたりブランカは今日は久しぶりのスタメン出場です。アンブロセッティからディナツィオですが、これはタッチを割ってしまいます。レギュラーのトップフォワードのチリ代表サモラーノが左足くるぶし捻挫のため今日はスタメンから外れています。逆にブランカの方としてはいいところを見せたいという気持ちはあるんでしょうけどね。もちろんそうでしょうね、久しぶりのゲームですから。さあアーロン・ピッテルがボールを奪いました。時計はすでに前半の40分を回っています。スフォルツァ、スイス代表です。そしてパガニン、サネッティとベルゴミが右サイド、サネッティです。そしてピストーネ、相手にボールを渡してしまいました。アンブロセッティ、
ペナルティーエリアの中に入る。ゴール前にはムルジータが行く。オテロ、ムルジータには通りません。今の攻撃でもインターセプトから攻撃への切り替えは非常に早いですよね。最後オテロをちょっとやりすぎたかなって感じがしますけども、ああいった無駄にボールを下げない、どんどん攻撃的に出ていくっていうのが、ここまでの成績を残している原動力の一つだと思いますね。ビビアリのヘッドタッチを割ってしまいます。ピストーネ、フレージ、ディナツィオが前に送ります。ベルゴミ、そしてキーパーのパリューカ。1対0とビチェンツァが1点をリード。前半18分、マイーニのゴールです。さあパリューカ、狙いすまして前線に送る。ブランカの頭、そしてヴィンテルの頭、今度はジョルカエフ。ビチェンツァボールになりました。スフォルツァ、ずっと追っていくベルゴミですが、その前にホイッスルが鳴っています。ビチェンツァボールか。キーパーのモンディーニが行きました。セリエ A 第12節、首位攻防戦、1位のビチェンツァと2位のインテル。ビチェンツァのグイドリン監督が映っています。さあこのボールはホイッスル、これはオフサイドですかね。オフサイドですか、この人はアーロン・ヴィンテルです、オランダ代表。ピストーネ、うまくかわしていきました。右足で前線に送ります。ブランカ走り込んでいきますがダメ。さあしかし相手陣内に深く入りました。この人はロペスです。ジョバンニ・ロペス、29歳。さあピストーネ、ゴール前にボールを入れていくが、ちょっと正確性を欠きました。こういった時も中がですね、やはりこう立った状態でボールを受けようとしている、ということは逆に言えば、ディフェンダーが狙いすまして、ボールをインターセプトに行ける状態ですから、攻撃の方にしてみればちょっと不利ですよね。先ほどちらっと映りましたが、チリ代表のサモラーノがアップしてましたね。左足くるぶしを痛めているんですが、あるいは後半から入ってくるかも分かりません。その他にフォワードではガンツも今日はベンチに入っています。さあディナツィオが上がってきた。倒してしまいました。ボールインス、あるいはインスではなく向こう側にいたサネッティでしたかね。誰かピンクの選手いましたけれども、ベルゴミですか。ベルゴミですね。ベルゴミがちょっと挟んでしまったということでしょうね。ベルゴミベテランです。イエローカードが提示されました。ベルゴミが警告を受けています。前半残り時間が少なくなったところ、ディカルドのフリーキックです。32歳のディカルド、ゴール前にボールが入ってくる。ヘディング、パリューカなんとかセーブ。いやキーパーナイスですよね。今のファインセーブです。ブルジータです。右足でゴールに巻いてくるようなボールを頭でちょっとひねってですね、枠の隅へ持っていったのがよく手を伸ばして今防ぎましたね。完全に枠に行っています。コーナーキックは4本目。今の弾きも良かったですよね。2人詰めてましたから、ゴール前に弾くとね大変なことになるところでした。さあファーポストヘディング、叩きつけましたがその前にホイッスルです。45分をすでに回っています。この人はマイーニ、このマイーニのゴールで1点をビチェンツァがリードしています。こ
これは先ほどの1つ前のプレーです。ホイッスル、オフサイドでしょうかね。そうですね。向こう側、副審が旗を上げていました。手元の時計ではすでに46分を回っています。ビチェンツァが1点をリード。セリエ A 第12節首位攻防戦、1位と2位の直接対決。首位のビチェンツァがここまで1点をリード。ゴール前にボールが入ってくる。パリウカジャンプを掴んだ。ゴール前でオテロとそれからインテルのディフェンスが接触しました。前半すでにロスタイムに入って相当の時間が経過しています。パリウカが取りに行きます。先ほどのこれオテロを倒したんじゃないかっていうね、ブーイングだったと思うんですけどもね、PK ではないかということでしょうね。ここでホイッスルが鳴りました。長いホイッスルが鳴って前半終了です。スタディオ・ロメオ・メンティで行われております首位攻防戦、1位のビチェンツァと2位のインテルの対決。前半終わりました。1対0、ビチェンツァがリードでハーフタイムに入っています。スタディオ・ロメオ・メンティです。1対0と首位のビチェンツァが1点をリード。18分マイーニのゴールでした。1点を追うインテル、そのインテルのキックオフで試合が始まります。後半が始まります。とりあえず今ブランカとそれからジョルカエフの姿は見られました。サモラーノは入っていないようです。前線にボールが送られました。サモラーノいますかね。今のボールタッチしたのサモラーノですね。ピストーネがサモラーノに変わっているようです。もう完全に点を取りに行こうという選手交代じゃないですかね。さあ長いボールがゴール前に来る。弾き返します。さあもう一回左サイドからの攻撃です。変わってさあインスからどういう攻撃になるのか。ボールを奪ったオテロ。こういうところで取られるとやはりもうどんどんボールをオテロ、そしてアンブロセッティにはつながりません。入れてきますよね。さあディナツィオグラウンダーで送っていく。しかし今も一旦ボール奪われかけましたけど、マイーニが最後までこうボールを奪い返していきましたね。オテロのところでボールを奪って、ボールを早いタイミングで相手をいなすというよりも、一手先をどんどんこうボールを入れて込んでいく、その辺のスピードが非常にありますよね。パリウカがかろうじて逃げました。クロスバーとゴールポストが交わるあたり、ディネアツィオからのクロスでした。最後パリウカ、余裕はありました。早くもコーナーキックのチャンスを得ますビチェンツァ。後半1本目、前後半通じて5本目ということになります。ゴール前に来る。ヘッドのクリアです。サモラーノのクリアでした。ビンテルが前に送ろうというところ。生放送でお届けしていますビチェンツァとインテルの一戦、セリエ A の首位攻防戦です。さあ前線にボールが送られて、この人がサモラーノ、そしてジョルカエフには通りません。さあこの人がジョルカエフなんですが、ボールはディナツィオです。ビチェンツァの攻撃、9番のムルジータ、ゴール前に出していこうというところ、前には合いません。ジョルカエフに対するスライディング、しかしジョルカエフボールをキープ。ビンテルを走らせます。サルトールが前線にボールを弾き返しました。そしてフレーシ、パガニンです。そしてインス、左サイドからの攻撃に変わります。サモラーノが前でくさびになって、さあニカルドのクリア。この
の中盤の押し上げの速さですね。マイニ、そして右サイドに出る。マイニがゴール前に入っていく。危ないですよこれ。アンブロセッティ、パリウカナイスセーブ。アンブロセッティが完全なフリー。ここのスピードの中盤の押し上げのスピードの差が完全に出てますね。これミスキックなんですけども、アンブロセッティがこう長い距離走ってきてるんですよね。このパリウカはもうファインセーブというか、いい勇気あるプレーでしたね。決断が一瞬でも遅れるともう思い切って決められてしまうポジションだと思います。さあ後半2本目のコーナーキック、ゴール前だ。ヘッドのクリア。もう一度コーナーに変わるようです。ムルジータから最後はアンブロセッティです。完全にフリーで上がってきてますからね。あそこまで前に出ればゴールシュートへの角度がなくなりますよね。さあ7本目のコーナーキック。これはキーパーのパリウカです。インテルの方はサネッティが左サイドに回って、トップにサモラーノを入れて、ジョルカヨフは右の本来のハーフのポジションに戻してですね。ですからサモラーノとそれからブランカのツートップの形になってますね。そういう感じですね。さあブランカです。積極的に打っていきました。面白いですね。この辺で打っとかないと交代させられる可能性があります、まだベンチにはガンツがいます。ブランカのシュートはゴールの左です。ブランカは今シーズンまだ1ゴール、第5節のピアチェンツァ戦のみです。控えに入っているガンツは先ほどご覧いただきましたように、前節今シーズンの2ゴール目を挙げています。ただしガンツはカップ戦等では非常にここへ来て調子を上げています。後半の5分を回りました。今映っていたのがアンブロセッティ、先ほどフリーでシュートを決められてしまった選手です。ベルゴミのスローイン、もう一回ベルゴミ、相手に当たってしまいます。縦のスローです。ブランカ、1点をリードは首位のビチェンツァです。前半の18分、マイーニ、今はオフサイドがあったでしょうか。あるいはブランカが抑えたというホールディングかなんか捉えたんだと思うんですよね。ディフェンダーが後ろにいますからオフサイドはないですからね。そうですよね。サネッティのファールです。ハビエル・サネッティはアルゼンチンの選手です。サルトールにのしかかってしまいました。インスから小さくボールが出されました。ブランカです。ベルゴミ、スフォルツァには通りません。ベルゴミに任せます。ブランカ、今のケースでもブランカがあそこでボールを受けるよりスフォルツァがもう前向いてスピード上げてますからね、そのままの勢いで持って上がってブランカはもっと前の位置でプレーをするべきだと思いますね。ボールはビチェンツァ、ムルジータ、そしてマイニカ、ディカルド。今もビビアーニが受けてもうすぐそばにディカルド、そして画面でいう手前側にマイニがいましたね。ですからああいう形でどんどんボールが前に運ばれていくっていう状態を作ってるわけですよ。で先ほどのブランカのケースはスフォルツァが前を向いている、ブランカは後ろを向いている。さあゴール前に来ましたがこれはオフサイドです。その前を向いている選手の方がスピードを上げやすいわけですから、そこをどんどんもう思い切ってブランカがゴール前に走り込んでいくような場面をね、作らないとゴール前での人数も多くなりませんしね。先ほど出ていたデータ、ムルジータセリエ A52 試合目の出場ということです。サモラーのボールをもらうことができません。
サルトールが前に送っていきました。ブルジータが一度後ろへ返してまた速攻になる。今ディフェンスのゴールバックが早かったんで取られましたけども、ビセンツァの方は今3人フリーランニングしてますよね。そうですね、相手のゴールに向かって、そういったケースが非常にこの試合多いですよね。さあビビアーニ、ここは一旦スローダウン。ロペスからサルトール、長いボールが送られます。ポール・インス、スフォルツァかベロッティか、そしてジョルカエフです。ジョルカエフ、テクニックはあります。スフォルツァ、ビチェンツァがボールを奪います。早いですね、この切り替えも。さあアンブロセッティ、パガニンを振り切ってアンブロセッティフィニッシュまで行く。パガニンがかろうじて足を出しました。今の局面もそうなんですが、ボールを奪ってその守りから攻撃に転じるスピードの速さ、これは本当の基本中の基本なんですけども、それをやっぱり体力的にも苦しいでしょうけども、やりきるという、その辺のところがこの今の好調の一つの原因でもあると思いますね。ディナツィオが最後にブランカから奪いましたが、ゴールラインを割ってしまいます。インテルのコーナーキックはこの試合初めて、ビチェンツァの方はすでに7本あります。ジョルカエフが行きましたかね。さあゴール前、ファーポストラ、今ゴールラインを割ったというような不審の旗が上がったように見えましたけどもね。主審とそれからロペスが何か話しています。チェザーリ主審です。ゴール前はすごい争いしますね。サモラーノとそれから5番のベロッティ、ビチェンツァのキーパーモンディーニ、後半の10分を回っています。前半18分、マイーニの得点、マイーニのゴールでビチェンツァがリードしています。さあ右サイドからの攻撃、オテロ、守るのはフレージです。ウルグアイ代表のオテロが倒れました。またビチェンツァが相手のゴールに近いところでプレーしています。2枚の壁です。サネッティとそれからビンテルです。どういうボールがゴール前に上がってくるのか。ビチェンツァ、ダイレクトでキーパーです。パリウカ、ベルゴミ、味方がいません。ディナツィオ、サモラーノが走りましたが相手ボールのスローインです。頭でつなぐブルジータ、しかしこれはジョルカエフです。ジョルカエフのドリブル、ビンテルに出すのか。まだジョルカエフが持っている、まだジョルカエフが持っている。そしてビンテルに出しました。ビンテルが折り返す、ファーポスト、サモラーノが行く、なんとかクリアしました。ディナツィオです。今のはジョルカエフの個人技ですけどもね、やはり前に非常に速いスピードで巧みなドリブル、でラストパスをビンテル、これをダイレクトで逆サイド、完全にキーパーを振ったんですけども、ビチェンツァの最終ラインがよく守りましたね。今ゴール前ヘディング、クリア小さい、ビビアーニのクリア、頭でまた前に持っていく、これもクリアします。分厚いビチェンツァの守り、そして攻撃に転じるリカルド、オーバーラップを待ちます。ディナツィオです。左足サイドをチェンジする。さあまたゴール前にどんどん上がってくる、シュートを打っていった。バイユーカが取りました。相変わらず非常にシンプルな攻撃をしています。そうですね、ビセンツァの方はディフェンスの時でも何をするのかがはっきりしてますよね。クリアだったらクリア、前線に飛び出すんだったらフリーのランニングという形を非常にはっきりさせてますね。さあシュート、ジョルカエフ
枠の上に行きました。だから今の場合でもジョルカエフシュートで僕はいいと思いますよね、シュートを打つんだということ、はっきりしたプレーをすることが一番いいと思いますね。ビチェンツァが1点をリード、インテルが1点を追っています。得てして大事にこうシュートまで持ってこようとする、結局それがうまくいかなくなる、リズムが悪くなるというようなことがよくあるので、もうはっきりしたプレーを続けることがリズムを生み出す原因になると思います。ディナツィオがボールを奪って左サイド駆け上がっていきます。激しいマークはポール・インス。しかし今もベルゴミから中盤へのパスをこの左サイドバックのディナツィオが出足よく奪いましたね。ですから引いて守るというよりは、やはりもう積極的にボールを奪いに行くんだというようなディフェンスですよね。それと取ったボールはもう攻めに行くんだという、フリーのランニングで出てくるこのスピードの速さ、これが今の好調前線を支えていると思いますね。とにかく一昨シーズンはセリエ B にいたチームです。そうとも思いませんね。さあゴール前に入っていくサモラーノ、そして後ろから行った選手がシュートに行く、もう一回シュートに行くスフォルツァ。そうでしょう、スフォルツァだと思いますけどもね、最後思い切りなかったですね。さあ代わってビセンツの攻撃になるディカルドです。ビンテルの体を張った守りですが、ディカルドからいいボールが出た。さあアンブロセッティだ、アンブロセッティシュート。いやー、必死に戻ったベルゴミ、よく体を張りましたね。しかしディカルドからのもう絶妙なスルーパスがアンブロセッティに出ましたね。いや、キーパーを見た分だけベルゴミに合わせられましたね。ほんのわずかなんですけれどもね、フリーだった分慎重に決めてやろうというプレーが相手のディフェンダーを寄せつけてしまいましたね。さあまたコーナーキック、後半早くも4本目、前後半通じて8本目のコーナーキックということになります。ゴール前ヘッドでクリアしましたが、ちょっとクリアが小さい。最後まで頑張ったディナツィオですが、これはインテルボールです。後半の15分を回っています。ガンツでしたかね。出場機会が少ないガンツなんですが、カップ戦では大活躍。スペインリーグのエスパニョールからオファーが来ています。ガンツ本人はいつまでもインテルでプレーしたいけれども、出場機会が今のように少ないんであるならばエスパニョール移籍も考えなくてはいけないと話しています。さあジョルカエフからボールがサモラーに出た。サモラーのシュート、積極的に打っていきます。ちょっと距離ありましたけど、ジョルカエフからのダイレクトのサモラーノのパスは素晴らしいタイミングでしたよね。あそこにもう一人フリーランニングで攻撃に出てくる選手がいると、もっと決定的な形ができると思うんですが、まだそこまでインテルがリズムを取り戻してないというような形だと思いますね。サルトールです。キーパーのモンディーニ、トーブルジーテイク、パリーカーよく飛び出しました。今はフレージやや軽率と言ったら言い過ぎですか。非常に難しいと思うんですね。戻りながらボールは自分たちのゴールにバウンドしてるわけですから、力が入りにくいんで、そうですね、それはフォワードとしてみれば狙い目のボールなんですけども、そのものズバリになってしまいましたね。危なかったですね。さあサルトールのロングスロー、ゴール前に入っていきます。頭で落として、これはサネッティのクリアです。頭でつなぐビチェンツァ、しかしこれはよくインスが前に送りましたが、また奪っているディナツィオです。いい展開、これはよく頭を出しました。今はフレージがよく守りました。今度はサネッティです。丁寧に前に送ります。ジョルカエフ、前線にボールを送っていく。ペナルティーエリアの中で倒されたスフォルツァ、 PK か PK ですね。ペナルティーエリアの中でスフォルツァが倒されました。そしてイエローカードが出ている。ジョルカエフが決めると思いますけど、このスリップですね。フランカですね。そしてディナツィオがスフォルツァを倒してしまいます。ジョルカエフからのラストパスですけども、非常にやらしいところ出しましたね。ディナツィオに警告です。
さあ願ってもないチャンスをインテルが迎えています。ジョルカエフは前節のカリアリ戦、それからそのもう一つ前のミランダービーミラン戦とPK を連続で決めて、これで決めると3試合連続 PK で得点ということになりますね。しかしスフォルツァのポジショニングですよね。はい、ディニャッツォのよりもいいポジション、ゴールサイドに取られてしまったのがやっぱり PK を取られた原因の一つでもあると思いますね。さあジョルカエフ決めました。心にくいばかりの落ち着きですね。この前の試合はキーパーの左サイドに蹴り込んだんですけどもね、いや落ち着いてよく決めましたね。はい、今シーズン5ゴール目というデータが出ていますユーリ・ジョルカエフ。1対1の同点になりました。インテルサポーター、インテリスタたちが喜んでいます。今日はビチェンツァのホーム、そしてビチェンツァの方にいいシーンが多かったんですが、ここで追いつきました。後半の18分です。1対1。さあしかしビチェンツァがチャンスを迎えるのか。ビチェンツァ、オテロ、ビビアーニシュート、ゴールの右です。発煙筒がペナルティーエリアから落ちてますね。あそこの後ろはインテルのサポーターだと思うんですけど、ゴール前に雲を張って今打たれて見えなくなったらゴールにしてしまいますから危ないですよね。サポーターなのか何なのか分からなくなっちゃいますね。パリューカにこう目隠しをする形になってしまうわけですからね。これはジョルカエフの PK が決まったシーンです。後半の18分。あの煙だったらパリューカにフォークランプつけなきゃいけない。なるほど。さあジョルカエフ一旦後ろへ返してサルッティから、そしてフレージ、マシモ・パガニンです。早野さん、実はインテルなんですが目下3試合連続引き分け。そうですね。今日も1対1です。ここまで逆にビチェンツァの方がこの同点にされて、リズムを失いかけているところで、どう立ち直していくか。首位を走っているチームですから、きちっと立ち直しができると思うんですけども、さあスフォルツァからサモナー抜いてましたがオフサイド、オフサイド。ホームですからビチェンツァの方としてもやっぱり点を取りに行こうという形になって、今みたいな入れ違いで失点を食らうとまた苦しくなっちゃいますしね、非常に難しいところだと思いますね。インテル、ビチェンツァ両チームとも、あるいはこの後まだメンバーをいじってくる可能性があります。ビチェンツァの方ですと若い21歳の元ラツィオのヤンヌッツィ、それから31歳ベテランのコルナッキーニといったところが、アタッカー陣ではベンチに控えています。一方のインテルは先ほど申し上げたようにガンツがいます。ブルジータ、ボールを奪われました。奪ったのはポール・インス、そしてサネッティ、ビビアーニがチェックに行きます。後ろへ返してフレージ、フレージが左足前に送る。こういったボールは前半と違ってインテルが拾えるようになってくるんですね。さあしかしビチェンツァがボールを奪っている。ビビアーニ後ろへ返してサルトール、前線にボールを送ります。オテロか、インテルがまた拾います。サネッティからアーロン・ビンテル、もう一回ビチェンツァボールになりました。さあビビアーニ、アンブロセッティが走っている。アンブロセッティには通らない。ベルゴミがなんとかクリアします。1対1の同点。ベテランのベルゴミ、今シーズン2試合目のセリエ A でのプレーです。スライディングタックル、ジョルカエフ、ディニャツィオを倒してしまいました。ユーリ・ジョルカエフ、同点のゴールを決めたジョルカエフ。フレージが盛んに声を出しています。
パリウカ、壁の位置を修正します。ファールを受けた数が随分ビジェンツァ多くなっています。アンブロセッティゴール前に上げる。フレージのクリアから今度はブランカが蹴っていく。これを拾ったのはビチェンツァ。サイドを右に変えました。マイニが中に入れます。ビビアーニが走り込んでいく。フレージなんとか体を張って守りました。しかし今マイニのコントロールはものすごくうまかったですね。何気なくやりましたけどもね、頭越しに来るボールを逃げるボールを左足できちっとコントロールして、その後すぐラストパスですからね。テクニックはみんな高いものを持ってるんだと思いますね。1対1の同点、首位攻防戦らしい、首位攻防らしい熱戦になりました。アンブロセッティです。変わりますかね。ベゲットですね。ディフェンスの選手を入れました。左サイドの前線、左のウイングのポジションを務めていたアンブロセッティを下げてディフェンスのベゲットを入れました。これはどういう意図が考えられますか。やはりこうスリートップ気味からこう点を取りに行くんであればディフェンスの選手は入れないと思いますけども、逆に言えばそこのポジションは相手のボールを早く取ってクロスボールをどんどん入れていこうということかもしれませんね。この選手ですよね。同じようなポジションに入ってきてるんですけどもね。さあ左サイドずっとベレットが上がっていく。そしてパガニンが相手を倒してしまいました。オテロですかね、倒されているのは。思いますけども、完全にアフターでしたね。ボールコントロールして、これはインテンショナルじゃないと思いますけどもね。故意ではないと、パガニンにイエローです。マッシモ・パガニンにイエローカードが出ました。この位置でのフリーキック、6番のロペスです。後半の25分を回っています。ポイントを変えました。リカルド、ゴール前に上げていきます。ヘッドのクリア、これは小さいがロペス、サイドを右に持っていこうというところ。ゴール前にボールが入ってきます。マシオン・パガニンのヘッド小さい。しかしなんとかサネッティがクリアしています。しかしオテロのクロスボールラストパスというのは本当精度高いですね。今ちょっと間違えば決定的な場面になりましたから、さあゴール前にボールが入ってくる。マイーニだ。最後はオテロ、そしてこれを拾うのはディカルロ。ホイッスル。ビチェンツァボールです。マイーニ、ディカルロというのは本当にエネルギッシュに動きますね。そうですね。さあ早野さん、いい位置のフリーキックですね。ビチェンツァにとってはいい位置ですね。インテルにとってはピンチと嫌な位置ですよね。もう真正面ですから。さあパリウカが何か声を上げています。壁は4枚、こちらからスフォルツァ、ビンテル、ジョルカエフ、それからサネッティです。マイーニとそれからロペスですかね。ゴールのそばにいるのは流して打たせるか。狙った、正面だ。ベルゴミのヘッドのクリア。いやよく詰めてましたけどね。今変わったベゲットですかね。いや今パリウカが弾いて距離が大きかったから助かりましたね。スピードですからね。さあゴール前だ。ヘッドのクリアはサモラーノ。ブランコ倒されてしまいます。倒したのはリカルド。16番のベゲット早かったですね。ああいうのはよくこぼれ球をこう詰めに行くんですけどもね。ファールを犯した数が今出ました。インテルのファール20になってましたね。
さあディカルドからこれはベルゴミが奪い返している。そしてジョルカエフから右サイドスフォルツァがゴール前に入れていく。モンディーニのセーブです。ルカ・モンディーニ26歳。ボールインス、ボールを奪うかビチェンツァ、3人が行きます。ベゲット、ディカルド、それからもう1人ホイッスル。ディカルドが何か声を上げています。この辺のボールを取って攻めようというような、ただ取るだけじゃなくて、ボールを取って攻めようというような形までいってますんでね、どうしてもファウルで止めるしかなくなってしまいますね。ベゲットです。目の前にいた選手に当たってしまいました。もう1回ゴール前に出していく。ホイッスル、最後ビビアーニが行きましたが、その前にホイッスルです。こちらはアーロン・ビンテル、オランダ代表です。1対1の同点。なんとか最後はビンテルがクリアしています。さあ前に送っていこうというところ。オフサイドです。ブランカ。1対1の同点です。前半18分ビチェンツァ、マイーニ、後半18分ビンテル、ジョルカエフの PK。 前線にボールが送られようというところ、これはタッチを割りました。後半の30分を回っています。ボールを入れるのは先取点をゲットしたマイーニか、いやサルトールに譲るようです。サルトールが来ました。さあサルトールのスローイン、ゴール前だ。ムルジータが頭で落とす。マイーニ、そしてベゲットか。スフォルツァのヘディングシュート、ディカルド、そして頭で押し込めない、わずかにポストの右。最後はマイーニ、いやオテロか、オテロです。今のもあれですよね、ゴールに対してのこうファーストタイミングでシュートをどんどん打っていきますよね。それが結局パリウカのファンブルというか、リフティングが正面に来て、もう完全にやられたなという感じでしたけどもね、狙いすぎましたね。コースつきましたからね。これもディカルドのダイレクトシュート、キーパーにとっては非常に難しいワンバウンドのボールですけどもね。しかし本当に今のプレーの中で光るのはスフォルツァのクリアに対してディカルドがダイレクトでシュートにいったところですね。そうですね、やはりあの辺のところがこのチームの特徴ですよね。さあロペスから左サイドにボールが出ました。ベゲットです。ゴール前ファーサイドにクロス、これもオテロが入り込んでいく。オテロがテクニックを見せる。ベルゴミのクリアです。ブランカ、41歳若いグイドリン監督、フランチェスコ・グイドリン。1対1の同点です。さあブランカ、サモラーノ、ゴール前にビンテルが入り込んでいく。サモラーノシュート、モンディーニが弾きます。ビンテルの選手が1人倒れています。ブランカですね。サモラーノにパス出した後にブロックされましたんでね、タッチを割りました。サモラーノニアサイドを狙いましたね。ファーサイドにこうふわっと浮かすのかなと思ってたんですけど、左足のくるぶしを痛めているということで、今日はスタメンから外れたサモラーノなんですが、プレーぶりを見る限り怪我の影響はなさそうですね。今のシュートは左足が軸足になって、先ほど言いましたようにフォアサイド遠い方のゴールを狙う場合にはそうトルコはかからないんですけど、ひねってますから、それが打ててるという状況であれば、プレーに影響はないと言えますね。さあパガニンの頭だったんですが、ビビアーニか、ちょっとすれ違いざま、サレッティがボールを奪っている。ディカルドがアタックに行きます。そしてマイーニが奪いに行く。ボールはインテルか、ホイッスルが鳴っている。スフォルツァが反則を取られました。素早いリスタート、ディカルド、
左サイドに出しました。ディニャツィオゴール前に上げますが、これはキーパーのパリューガです。1対1の同点。キーパーのジャンルカ・パリューカ。スタディオ・ロメオ・メンティ、2万920人を収容するスタジアム、超満員に埋まっています。首位攻防戦。さあ、これをまたスフォルツァが拾います。ポール・インスから、そしてベルゴミ、ベテランのベルゴミ、キャプテンのベルゴミから前に送られます。受けるのはジョルカエフ、フランス代表のテクニシャン。しかし奪い返しました。ディナツィオから小さく出されました。これはどちらのボールになるのか。ポール・インスの激しいタックル。しかしまたインスが行きました。インスに対してカードが出るようです。イエローカード、両チーム通じてこれが4枚目。インテルは3枚目です。ベルゴミとパガニンとインス、それからビチェンツァはサルトールがもらっています。さあ長いボールがゴール前に行きますが、これはディナツィオからベゲット、ゴール前に上げていくヘディング。ちょっとゴールまで距離がありました。最後ブルジータですかね。そうですね、あの辺のところも結構ベゲットに変わってからは早めにトップのブルジータを狙ったりですね、逆サイドを狙っているケースが多いですね。ベゲットなんですが、登録はディフェンスになっているんですけども、今シーズン2ゴール、そして今見てると非常に攻撃的な選手ですね。そうですね、ポジションも高いですし、さあ後半も35分になろうというところ、リカルドが前にボールを送ります。さあブルジータ、いやオテロですね、体の使い方が非常にうまいですね、今の角度から見ても。19番はパガニンです。1対1の同点。ベルゴミのスローインです。頭で落としたジョルカエフ、そしてサモラーノ、スポルツァには通りません。オテロが行きますが、これはパガニンが弾き返しました。インス、そしてジョルカエフか。ネットの競り合いです。サネッティ、そしてビンテルが行きますが、ビビアニが一度後ろへ返してサルトール、ビンテルが奪い返しました。ジョルカエフがここにボールをよこせというように指さしました。そしてそのジョルカエフのドリブル、ジョルカエフシュート、クロスバーの上、思い切っていきましたよね。後半の立ち上がりにも1本ありましたけどもね、ジョルカエフはドリブルが自分のリズムでできているときは比較的遠目から打っていきますね。そうですね、あの辺でしたらもうシュートゾーンだと思いますけども、さあオテロ、いいバランスですね。ビビアーニ、サネッティがマークに行きます。バイにダイレクトでゴール前に入れていく、ヘッドのクリア、これも拾います。ディナツィオ、さらに左に展開、ベゲット、後ろへ返してディカルロ、そしてディナツィオ、これはコースを読んでいました。ジョルカエフがボールを奪い返したかに見えましたが、ビシェンツボールですね。最後ジョルカエフが触っていたようです。さあ今度はインテルボールか。ジョルカエフのスローインです。やめましたね。ベルゴミに任せます。ホイッスル、ビチェンツォボール、サモラーノの反則です。少しインテルの選手にイライラした感じがありますかね。さあベゲット、ゴール前に上げていきました。頭で落としてシュートは打てません。ビビアーニ、ジョルカエフとかサモラーノの表情を見てると少しイライラした感じありませんか。やはりチェックが激しいですから、自分のところに被害被ってますんでね、ああいう言い合いはよくありますよね。さあブランカ、ゴール前上げていくサモラーノですがクリアされました。ビチェンツァ、ビビアーニか、サネッティがボールを奪う。サネッティ、アルゼンチン代表サネッティ、若いサネッティ、
ファーサイドですが、ちょっともったいないですね。スピードがありますからね、このドリブルっていうのも非常にサネッティのドリブルは魅力的なんですよね。ただ得意は右サイドだと思うんでね。そうですね、そうですね。完全に右のサイドバックをやるにせよ、中盤をやるにせよ、代表でもそれからインテルでも基本的には右なんですよね。器用に左サイドもやってますけどもね。ボールインスから前にボールが送られました。さあこれはビチェンツァのボールになります。左サイドからの攻撃、ベゲットです。左足でゴール前にクロスを上げていくフレージュの頭、ボールインス。ジョルカエフが戻ります。ディニャツィオ、さあフリーでボールをもらったビビアーニ、右に展開します。ムルジータが開いている。さあムルジータが折り返す、ゴール前どうだ。キーパーのパリウカです。1対1の同点。前半18分はビチェンツァマイーニ、後半18分にインテルジョルカエフ、こちら PK です。早野さん、先ほどからジョルカエフがかなり、よく言えばディフェンスに意識がいってるんでしょうけど、攻撃に絡んできませんね。あそこでもらってもやはりなかなかね、決定的なパスっていうのは出せませんしね、やはりディフェンダー、ミッドフィルダーの選手、ジョルカエフもミッドフィルダーに戻ってますけども、サイドの選手に任せて、入れたボールに絡んでいった方が、インテルとしては攻撃的にできると思います。サベット、これはディニャツィオがつなぐ。ディニャツィオ入り込んでいく。ベルゴミが行く。さあベゲットです。ベゲット、ジョルカエフが手を使ってしまいました。相手を完全に掴んでいます。ベゲットとそれから左サイドディニャツィオ、2人の攻撃があるためでしょうか、ジョルカエフが右サイドで本当にかなり低い位置でプレーしてますね。引っ張られてしまうんですね、やはりね。なぜかというとディニャッツィオのところで本当にインターセプトされたり、ですからジョルカエフが上がっていく時間がないんですよね。さあディカルドが蹴るようです。コーナーキックと同じですからね、マークをきちっと集中してつかないと。さあ左足、ゴール前、ディニャッツィオシュートは打てません。今上げたのはオテロでしたかね。さあゴール前です。こういうところもきちっとマークついてますから、インターセプトがうまいように決まりますね。先ほどのキックはベゲットなんですね。ディニャツィオのスローです。前線に送られる。ページが奪いました。しかしムルジータ、ビビアニが行く。ボールインスは激しいプレーです。インテルの中盤はインス、それから左サイドのビンテル、右サイドのジョルカエフと全部ディフェンシブハーフになってしまってますね。そうですね、ソルツァだけがかろうじて攻撃に絡んでる感じですね。全体的に押し込められてるっていう印象が強いですからね。これがアーロン・ピンテルです。ブランカが前にボールを送ります。さあこれは倒されてしまったジョルカエフ。サモラーノからボールをリターンされましたジョルカエフ、相手の反則を受けています。ここで選手が変わるようですね。ベルティですか。ベルティですね。中盤の選手を入れますね。ブランカを変えるんですね。変えますね。ベルティヘディング強いですから、このところに合わせて一発を狙っていくのか、あとは色男で取ってますから、ファーサービスかもしれませんね。186センチのベルティ、アメリカワールドカップの時はイタリア代表でしたね。そうでしたね。さあゴール前にボールが来る。
サモラーノには合いませんでした。さあシュートだ、ポストのわずかに右、ボールインスです。イングランド代表、29歳です。セリエ A ではこれが40試合目。イングランドから昨シーズンインテルにやってきました。ホイッスル、これはビチェンツァボールです。1対1の同点。この人がスフォルツァ。ファールを受けた数、ビチェンツァ27になりました。さあサモラーノ、後ろへ返してジョルカエフです。さあまだジョルカエフが持っている。激しいサイディングが、最後はサルトール。ディカルド、そしてオテロ。44分を回っています。1対1の同点。ボールをつなぐビチェンツァ。さあタッチライン沿い、ビビアーニ、アクロバティックなプレーです。フレージが戻りながら受けます。キーパーのパリューカ。前節はカビャリに2対1とリードを許したインテル、後半の46分に PK で同点に追いついて、かろうじて引き分けに持ち込みました。手元の時計では間もなく45分になります。首位のビチェンツァと2位のインテルの対戦。ベルゴミです。パリュカ、ムルジータが詰めていました。ベルゴミ、ロスタイム4分あります。まだまだ分かりませんね、これは。さあインテルの攻撃に変わるサレッティです。そしてビンテルから長いボールが送られるサモラーノ、そしてインスがゴール前に入れていく。ヘディングシュート、ポストの右、アーロン・ビンテル。今はビンテルとその前に186センチのベルティが先に入ってましたけどね、エリアの中に。コントロールしたような形になって直接打ちましたけども、角度が変わってしまいましたね。ビチェンツァの方もメンバーを変えます。マウリツィオ・ロッシが入ります。26歳、ミッドフィルダーです。7番のロッシ、ムルジータに変えてロッシを入れました。1対1の同点です。ベゲットが頭で落としました。そしてオテロ、マイーニからベゲットへは通りません。タッチを割ってしまいます。さあベルゴミのフロー、バックヘッドでつないだのがベルティです。この人がベルティ。そしてこちらも代わって入ったロッシ。ベルティがまた頭でつないで、そして前線にボールが送られます。サモラーノがずっと走っていく。ビチェンツァ、ボールをつなぎます。リビアニが前に上がっていきました。そのリビアニが右サイドでボールを返します。スフォルツァカット、サレッティ、リビアニがすぐ足を出しました。自由にはやらせません。1対1の同点です。ビチェンツァ対インテル。さあディカルドです。ベゲットは今この位置でプレーしています。そしてマイーニから右サイドへ出されて、また中央にボールが来るが、ここはインテルがボールを奪い返しそう。またビチェンツァボールになる。リビアーニ、インテルがマークに行きますが、右サイドからゴール前にボールが来ようとしている。ディカルドが拾った。これもビチェンツァボールか。まだ相手にボールを渡さない。ただしポイントはどんどん後ろに下がっています。ロペス、
前線にボールを送り込むペナルティーエリアのところだ。クリアが小さいがベルゴミ必死のクリア。しかしこれがまたビチェンツァボールになる。早いですね、サネッティ。アルゼンチン代表のサネッティ。ただこの状況でもやはりサネッティが探してますよね、パスのコースを。さあサモラーノ、これはコーナーか。さあ4分ロスタイムですから、もうそんなに時間はありません。ラストプレーに近いかもしれません、ベルゴミまで上がってきていますね。ベルティにまず注目、それからフレージ、サモラーノ、ソルツァもいます。さあサモラーノか、ヘッドの大きなクリアです。逆にビチェンツァ、インテルが相手を通してしまいます。オテルは本当バランスのいい選手ですね。ウルグアイ代表です。1対1の同点、首位攻防戦。手元の時計では49分30秒になろうとしています。もうほとんど時間はありません。さあビチェンツァの攻撃がついている。ここでホイッスル、ここでホイッスルです。第4審判4分というロスタイムを表示していたんですが、結局4分30秒以上のロスタイムを見ました。結局1対1の引き分けに終わっています。前半18分、マイーニがゴール、ビチェンツァ、首位のビチェンツァが1点を先制しました。それに対し苦しんだインテルは後半の18分 PK を得まして、これをジョルカエフがゲット。ジョルカエフは3試合連続の PK でのポイントということになります。結局試合の方は1対1の引き分けに終わりました。ともに勝ち点1をゲットしています。